ちらヨーロッパ企画福岡支部ポッドキャスト、毎週木曜夜9時からお送りしておりますラブ FM、 こちらヨーロッパ企画福岡支部ポッドキャストです。どうも石田剛です。団長です。さあ団長、はい、今週はさ、なんかこう、はいはい、親孝行をしたよっていう話を、なるほどなるほど、オープニングでしたんだけど、なんかこうこの仕事をやっててさ、まあ本当に親に心配かけることしかしてないみたいな、うん、迷惑しかかけてこなかった僕が、うんうん、なんか初めてこの仕事をやっててちょっと親孝行っぽいことになったかなっていう。なるほどね。親が大好きな番組、うん、まあラジオなんですけど、そのラジオね、NHK、うん、もう NHK ですよ、うん、これ結局もう放送で、これで言うのもあれだけど、はい、まあ、ポッドキャストだからラブ FM さんで言うのもあれですけども、親はもう本当 NHK しか聞かないんですよ、ラジオ。正直ね。まあそんなことないかもしれないですけど、でそのね、番組が、親が大好きで聞いてる番組に、僕がちょっとだけ本当にゲストで、うん、上田くんのバーター的なオポスからしたら役割として、上田さんってどんな人ですかみたいな、そのインタビューで僕が登場するみたいな。でその中でなんかもうとにかくうちの親がこの番組大好きだからっていう、でも母親がもう伝えてくれみたいなさ、こういう風に好きなんだみたいな言うからさ、俺伝えて、まあ上田くんの人柄みたいなことはちょっと置いといてみたいな、一旦横乗っていてまあ言ったんだよ、もちろんそれも言ったんだけど、うん、まあちょっと編集でちょっと軽くね、そこはカットされて、で親が大好きだっていうとこだけ伝わってたら、親になんか、あんたもうちょっとまとめて喋りなさいよみたいな、お母さんのことばっかり喋ってんじゃん、あんたみたいな、マザコンダメだよ、ね、お前がお前だろうとお前が言えと言ったんだろう、これは必ず言ってくれと言ったんだろうみたいな、うん、話をしたんだけど、まあでも親孝行、そうですね、なったかなとね、まあうん、ちょっと、そうですよ、母の日でもありましたから。なるほどね、うん、時期的にはちょっとずれてはいたんだけどね、気持ち的には母の日だぞ、母の日のこれで母の日、なるほど、これもう父の日でしょ、でも、あ、もう父の日なの、なんか父の日フェアとかやってますからね、なんか、そうなんだ、見てると、あ、はい、です、親を失う日が早いですよ。まあね、本当に、うん、感謝しとかないとね、やっぱ、だいたい死んでから感謝するって言いますからね、いや、そうなんだな、親への家族へのものって。でしかも僕はさ、やっぱ実家離れてずっとこういるからさ、あんまりこうね、なんちょなんかたまにちょくちょく実家帰ったりもしてる、家近いでね、家近いからね、うん、実家帰らないんだよな。結局何よりも喜びますからね。あ、実家帰ることが、ことが結局。あ、うん、実家ってさ、寒くない？温度のこと。温度。心じゃなくて。心じゃないよ。今ちょっとゾッとしますけど。何言ってんのこの人。実家温度寒くない？その冷め切ってんの、そんな夫婦間。大丈夫？全然じゃもう本当に。本当アメリカの家族みたいな感じで。高いね。寒い、まあそんな。いや、だから僕正月ぐらいなのよ、帰っても。ああ、もう時期ね、うん。めちゃくちゃ寒いのよ。もう実家大嫌いだから、帰ったら。なんでこんな寒いんだよって思っちゃうから。それ言い出したら確かに、僕ん家も山奥にあるから、うん、だいぶ寒いは寒いです、確かに。あ、もうあったかくしといてほしいなって思う。ただ実家行ったら、うん、いつでもなんか食べ物あるでしょ。ある。あれ不思議なんだよ、あの実家の食べ物のある感じ。ねえ。うん、冷蔵庫開けたら何でも入ってる。まあもちろんその家庭のお金のレベルもあるでしょうけど、あるある、それはそれぞれ、うん、いやでもあると思うよ、何かしら。まあそうでしょうね、京都だったらそれは夕暮れしようとくれにとる村上以外は全員あるでしょうね。いやそれ、クソ貧乏やから貧乏なんだよね。いやそんなこと言う必要ないよ。そしてここで聞いてるし誰もわからん。そうなんだよ、こっち寄るのポッドキャストで言うことじゃないよ。でも、まあ、でもそうなんだ。そうです。あるよね。なんかないんって言ったら絶対にハモとかあるし。ハモあるあるある、でもある。うん。で、リンゴとかミカも絶対あるし、なんか知らんけど。ある。お菓子も絶対あるし。ね。カップ麺とかも絶対あるし。絶対ありますね。米も常に炊けてるよね。あれ。炊けてます。米なんで炊けてんの常に。で、その、どの時間帯でも米炊けてるやろ。
えそんなことない、なんかありますね、なんかあるよね、うん、うちもそうだったんだ、あれあれいつからそうなるんだろう、僕さ一人暮らししてるわけじゃん、さ米はさだいたい一人で食い切る、一日で食い切るぐらいを炊くのよ、うん、もしくはもう凍らせますからね、まあそう、まあそうだね、でそれもしないかな、もうちゃんと食い切りで、食い切りかちょっと残っちゃったらもうカピカピになっちゃってああみたいな、わかります、残しちゃって、残しちゃってああもうみたいな、俺冷凍庫入れときゃよかったのにみたいな、もうそんなことだらけ、もったいないお化けだよ。でも実家はもうそれなりに食える米がちゃんとあるでしょ、実家は常にある、なんだろうあれいつからそうなるんやろ、そのこれ誰に聞いてもあんのよ、その実家に米が炊けてるっていう状態、村上が全員やる、村上くんってそのどっち貧乏なんだよな、いいよその話はあれ不思議なんだよな、そうですね、何なんだろう、どんでそういう風に、で夜中とかでもあったりすんのよ、そうそうですね、うん、まあ、冷たくなってたりするんだけど、うん、まあ、保温が効いてることもあるけどね、うん、米ってさ保温する、ああ僕ですか、そのそう、ね、炊いて食べるじゃないですか、食べるじゃん、まず残す、残るじゃん、残るじゃん、それは残ったら多分すぐに冷凍庫に入れた方がいいんだよね、アラップとかに来るんで、実際はね、うん、おそらく、うん、あったかいまま冷凍庫に入れていいのかな、ちょっと分かんない、それね、いい人とあかん人がいるんですよちょっと冷ましてから入れるっていう、冷凍庫の方がいいのかな、ただ直接の熱々の時にバンでぶち込んだ方がチンした時に結構まんまでいけるとかっていう説、うん、説、どっちなんだろう、そうなのかな、実際どうなんすかね、それ平野レミとかどう言ってんだ、平野レミは栗原残さないんじゃないですか美味しく調理するんですか、炊きたて食べてください、栗原はるみさんとかは何て言ってんだろう、どっちなんだろう、ケンタロウとか、ケンタロウ、うん、どうなんですかね、モコズキッチンはどうするんですかね、モコズキッチンは食べきるだろうねモコズは食べるだろう、美味しく調理してね、うん、あれまあでもそう、どうする、保温のまま、僕保温のまま、僕うん、黄色くなっちゃうみたいな、米が、僕も保温のまま黄色くなってゾッとして捨てるっていう正直ピカピカいいなってな、もったいないけど、まあでもそれだよな、実家はそういうことにならないよね、ならんすね、で多分冷凍の米とかも僕あんま食ってないのよ、だから親が食ってんだよね、そういうのは、子供にはちゃんと炊きたての米を与えてたんだよ、お母さんが裏で、ね、絶対冷凍の米とかあるわけよ、だからカピカピのもあるでしょうから ね絶対ある、そういうのはお母さんが食ってたんだろうな、たくあんの端っことか、ああそうだろうね、たくあんは端っこの食ったこと、お肉の脂身だらけのとことか、いやもうさ食ったことあるな、そういうのそういうのあるかね、いやでも知らないうちにお母さんが食ってるとかあるんだろうな、だからお母さんってどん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 ふっくらしていくじゃん、あお母さんって太るじゃん、デブりますね女性やからかもしれないいやお母さんって太るよね、そうですね、まあ、うちの母はそんな太ってないけど、まあでもふっくらはしてる方で、あれだからそうやって余った食べ物、余ったご飯とかを食べてくれてんだよな、もぐもぐと、それでどんどん超えていくんですね、で子供一人暮らしになっていなくなってみたいな、ああみたいな、ゴートの部分を作っちゃったうわー連絡しなきゃな、いやですありがとうって伝えるやつですよ、本当に実家帰らないからね、まあ、遠いってのはねあるでしょうけど、1年に1回も帰んない時あるからね、もう正月帰んない、まあ、めんどくさいっていうのもあってさ、帰らないね、そんな離れたことがないから、まあちょっと分からんすね、まあそうだよね、うん、言うて大阪京都やし隣やから、ちょっとすれば帰れるみたいな、ちょっと電車で1時間ですからね、言って、それ飯が用意されてんの、ご飯が、いや、まあ、連絡した場合はね、はいはいはい、帰るわって言った場合は用意されてますし、それ何が出てくるの、料理は、いやでもその日のやつなんですけど、でもうちやっぱ僕のことを蝶よ花よと育ててるので
可愛がって、うん、お姫様として僕のことを育ててるんで、大体何が食いたいって言えばそれが好きな食べ物、うん、やっぱ特に一人暮らしでそれが顕著になりましたね、やっぱ、うん、たまに帰ってくるんやからええもん食わしたろみたいな。いやそうだよね、うん、そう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 、僕もお刺身が出てくるもん絶対帰ったら本当にお刺身、あ正月帰って1日目お刺身2日目すき焼き、うん、あでほんまそんなすき焼きも食うし、うん、外にも食いに行くし、あそんなんすね、とにかく。いやそうだよな、だ自分が親になったらそういうことすんのかな、子供に、子供にどうなんやろ。でもそんなんしてやれる親になりたいと思いますけどね。ああそうだね、うん、まっとうなこれ仕事に就いてないとなかなかできないよね。そうです、だって石田さんの年収が2800万でしょ今、まあ、うんそうだね、うん、そんぐらいないとやっぱり無理やなっていうのはありますね。行こうかもう今週は、まあでも本当親に感謝して、はい、そうです ねやっていかなきゃダメですよ、うん、僕なんか未だにたまに新幹線とか取ってもらってくれますからね。えどういうこと新幹線バッと遠く行かなあかんみたいなこととか、うんうん、もう金ないってなったらもうすぐ親に。いやもうそらね、いやでもホントな、もうしょうがないよ、もうかじれるすねは全部かじったの最低の息子です僕まあな、もうその代わりバーンとね約束してるんです僕、ただ僕がバッと売れたら、うん、北海道に牧場を買ったるって約束してるんです。北海道に牧場、牧場なんかそれはお父さん欲しいの、お母さん。いやもともなんかそういうの好きなんですよ結構、うん、なんていうんですか、自然とワーってやったりするの、はいはいはい、ネイチャーと戦ったりするのが。ああなるほどね。なんで、うん、そうワーってでっかい牧場買う、北海道に牧場、でも北海道寒いから九州にしてくれへんか仲ええな親と仲ええわ。そう、そんな感じでございます。ああいいね、うん、いプレゼント一回もないかな。でもお兄ちゃんと一回その温泉旅行をプレゼントしようかって二人で言ってやったことあるかな。でもまあほとんどお兄ちゃんお金出してくれたけど、僕まだその収入とかほとんどなかったっけ、それ以来何にもやってないな。ないな。はずいもんね親に何かするみたいな。手紙とか書いたりする親に。いや書かんすね。よく届いてた、その大学生の頃はよく手紙が届いてて親から、うん、メールとかもなかったから、まあ、あったけど、うん、メール携帯あったけど、そんな親、うん、使いこなせてなくて、うん、手紙がよう届いてた。うん、でも親からの手紙とか読んだら泣きそうになるよね本当。ディアーゴータ、うん、勉強頑張りなさいみたいな書いてんのよ大学生やから、うん、でももう全然授業とか行ってないのよ俺、もう演劇ばっかやってるから。演劇ばっかやって彼女の家転がり込んで飲む食う打つ昭和の芸人とか。いやもう本当あながち間違ってないけどさそんなギャンブルとかしたことないけど、でも芝居しかしてなくて授業も、これ4年生の時とかそうだな、もう就職活動どうなのみたいな。ああそうでしょうね。全く就職する気もなかった、うん、でもなんとなく親にそんな言われるから一応なんか言っとこうかなみたいな。でみんな周りも行き出してるから、うんうんうん、なんかこう銀行とかにさ、うん、ちょっとこう OB 訪問みたいな話聞きに行ってとかさ、エントリーシート書いたよみたいな、手紙で書いてさ、一応さ、もう親安心するんだろうね、なんか嬉しそうにさ。結局俺刺激やってて結果それで NHK に繋がったわけですよね。それがそれがね、結果的には。あ頑張ろう、頑張りましょう、頑張ろう本当に、うん、行きましょう。じゃあはいはい、カクテル入れないとなってタイトルコールしなきゃ。このコーナー恋愛相談していくんですけど、はい、まあね本当にメールが来ないですよ、うん、これはもう悠々しき事態です本当に。今週一通だけメッセージが届きました、はい、しかも先週抜いたら続きというかレスポンスなんでね、はい、はい、お願いします。みんな何にも、ね、そうこれもう本当に僕ラジオドラマにするんだから
そうですよ、うん、このエピソードが集まらないとそのコーナーが全部なくなっちゃうよ。最悪本放送の振り受けでね、うん、何その話をテーマに元に作りましたとか言ってもいいかもしれないです、うん、漫画とかでよくその募集される時は絶対出ますからね。そう、あのさんのキャラクターみたいな、あのね、筋肉マンってさ、例えば、うん、ラーメンマンなんてそうなんだよ、あれ、ね、読者のそのね、読者投稿のやつ、読者投稿のやつがそのままもう主人公になってます、うん、お坊ちゃまくんのギャグとかもそうですからいやそうだよ、うーん、あとね引用が、そういうも古いけど古い人もかな、引用ちょっと出しますので、ぜひともね、ちょっとそうそう、これラジオネーム何々さんからの恋愛をもとに今回より AM っぽくなってきましたけど、いやそうだよ、うん、AM っぽいな、でもいいんじゃないですか、でもそんな元にもなるんでね、本当にそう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 、今こんな恋をしてますとか、彼氏とこんなところデート行きましただけでいいから送ってください。本当石田さんがバンバン売れたらもうこんなできないですからね。いや今のうちですよ。そうなの、これはもうライフワークとして僕常にもうやっていこうかなと思ってるよ。弱長としてやっていこうと。先生とうち弱長として。なんとか話して。話としてやっていくぞっていう。やっていくやっていく。ほら本当に。なるほどね。うん、千夜一夜物語的な感じ。あらららら ら、うん。じゃあ早速いきますか。はい。まあ前回、まあ、続きとはあるんですけど、うん、月見さんから。うん、医者さん団長、医者さん団長、もう団長なんだよ、ありがとうございます、医者さん団長、ご相談に乗ってくださり、ありがとうございます。何歳年上までターゲットかという話ですが、うん、本当に何歳上でも OK です。ただ、うん、自分の父親が切ない顔になる気がするので、自分の父親よりは下の年齢の範囲でと心がけています。なるほどね。着物を着るというのではとのアドバイス、うん、そう、私は普段あまり着物を着ないのですが、そういえば確かに持ってている男性の知り合いがよく着物を着ています、うん、私も着物作戦できます。見事漏れた暁にはまっしぐらに報告させていただきますね。石田さん団長も普段着に着物いかがですか。持ってないのよね。まあね、まあ、この月見さんが年上ばっかり好きになるっていうアドバイスで、年下ゲットルにはどうしたらいいんやっていう、うん、ね、着物とあわざと着物とかを普段で着ることによって大人の女を演出する、逆にさらに大人っぽさを出すことによってその若い男の子を、うん、うわいいなって思わせるっていう作戦だったの僕は、うん、これはね、あながち間違ってないと思うんだよね。これだからその年上の女じゃなくても、その若い女の人がやっても、ね、俺ドキッとすると思うけどね。結局着物がええっていうことですか。着物はねやっぱいいよ、日本人女性は。着物と浴衣って どう違うんですか。僕それがイメージ分かってないんですよ正直。浴衣はペロンペロンですでしょ。ペロンペロンまあでも浴衣もね夏だっていいと思うけど、でも着物って多分着物はバカ殿様、バカ殿様はバカ殿出てくる姫があれが着てた着物、着物かな。でも着物はちゃんと、まあ浴衣もそうだけど着付け、特に帯とかあるから着物の方は、ああ浴衣って多分そこまでその簡単に着れると思うんだけど、着物って着るの一人で着るのって大変で、そのちょっと知識がないと、そこに教養も入ってくるのよ。そう、そのやっぱ教養ってね、僕ね、まあインテリジェンスってのは大事ですね、うん、確かに感じるか感じないかは。で教養が何がいいってね、そんな必要ないと思うんだけど、うん、教養があることによって、うん、これ遊び道具な、教養っていうのは。お、なんか今かっこよく出てますね。これはタモリが言ってた。あれ全部言おうやねこの人もうタモリが言ってることは全てだと思ってる節があるから、タモリ論としてはい。最近タモリの本よく読んでてでも教養があることをひけらかすんじゃなくて、うん、自分が遊びとして楽しむための教養。なるほどね、うん、だから着物を着れますよっていうのをひけらかすんじゃなくて、着物を着れる喜びというか、うん、着付けることができる楽しみとかあって、自分の中で遊びが一個増えるみたいなことだと思うのよ。これが教養だと思うのよ。絶対にひけらかしちゃダメだと思う、それは。もうこれ全部タモリが言ってたことなんだよ。1から10でももうそのままもう全部俺全部受け入れたから。あでも確かに教養ってちょっとあると やっぱ、うん、知識欲ってあるじゃないですか。そうそうそう、物知りたいって、ね、それってちょっと教養ないと無理で、うん、でも知識欲ってほんまに最高のエンターテインメントじゃないですか。うん、そう、遊び欲、うん、遊び道具、どんどん知っていきたいとかっていう、そうそうそう、それが楽しくなるってことは、うん、それはだってほんまに、ね、
知識何の興味なかったらそれが生まれへんから、うん、団長にはそれを感じるのよ。そのカルチャーとかさ、サブカルみたいなのがさ、なんかほんと詳しくて、それをその知識がまあ教養なんだけどさ、それがさもう遊びにつながってるなと、遊び道具としてもやってるなっていう感じがあるのよね。そこがやっぱね大人なんだよ。まあね、まあ、うん、ひけらかしても受けへんっていうのもありますけど知らんし、誰も知らんし、知らんしって言われる、誰も笑わない自分だけが楽しむものなんだけど、なんか着物がいいなって。でまあ僕着物な、でも最近さ、はい、僕は趣味というかさ、また一つ楽しみとしてやってる、うん、あら、はいはい、シャツのアイロンがけ、自分の中で自分のシャツをアイロン当てるのがね、今もうマイブーム。ハンカチ持ち出したり、ハンカチ持ち出したり、シャツ、シャツアイロンかけ出したり、シャツにアイロンを当てる。あれ、これはもう本当にね、午前中の早く起きた朝は、早く起きた朝はの、なんか番組であるけどさ、うん、早く起きた朝は、うん、アイロン当てる服に、なんかさシャツがこうパリッとこう、まあ、でもアイロン当たってるの気持ちいいでしょ、うん、気持ち上がる、うん、それはそれこそそれこそもうおかんに感謝の第一はアイロンです。僕今思うアイロンにね、一人暮らしでアイロンなんて一切かけへんから、かけないでしょ、うん、うん、アイロンの当たった服っつうのはね、わかります、それはわかる。この着心地っつうのはなかなかいいよ、なんか身も引き締まりますからね、引き締まり、襟がさ、うん、ピッとさこう軽るわ、うん、今もこのシャツもさ僕アイロン当ててんだよこれ。なるほど、ちゃんと、あでも確かにパリッとしてる、パリッとしてるでしょ、うん、シワッとしてる人いますからね。まあでもそのしゃぶれ感、うん、うん、なんかもうそのあえてシャクシャのシャツっていうのもあるんだけど、無造作のやつね、うんうん、あるんだけど、やっぱりね30超えてきたら、しかももう35ですよ僕、もうすぐもうアラフォーと言っても過言ではない、もう6月ですから誕生日、あらららら、らもう34までは、はい、もうそのノーアイロンのシャツを着てたけど、35からはもうやっぱアイロン当たってないとダメかなと思い出して、いやなるほどね、シャツにアイロンを当てていくっていう、なるほど、で、うん、ちょっとヴィンテージなデニムと合わせたりしつつ、そうそうそう、まあ、そうなんですよ、まさにそれですよ、もう毛先も遊ばせるのやめようと思ってさ、キューティクルを、キューティクルでなんかこうちょっとふわっとこうやるのとかも違う、もうバシッとさ、あピチッとこう昭和のサラリーマンそうそうそう、だからまあ着物は着れないけど、俺アイロンの当たったシャツっていうのはこれちょっとね、なるほどね、まあでもいいんじゃないかなと思ってんだよ、うーん、アイロンを綺麗に当てられる男子ってさ、おいでもこんな言ってたらもうやばいよな、なんかさ、うん、こう結婚できない男のさ、そうですよ、女子力高いなどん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 さ、うん、これやばい方向に行ってんのかなって思う時もあるのよこれで、いやそろそろ漬物つけたすんちゃうかな、いやーやばいよなそれもやばい、自分で最高の漬物つけたすんちゃうかなこだわりある男ってもうやかましいもんね、もうやだよね、やかましい、いやだよな、そのやかましいやつ絶対結婚できへんからな、結婚できない思ってないよ、 うるさいアイロンとか言い出してさ、全部できるじゃないってなるから、うん、だからもう潔癖になりそうでさ、おいもうちょっと本気出したら多分もう潔癖になるよ俺だからもう部屋もちょっとわざとちょっとそこまで綺麗にしないようにしてる、うん、まあもう綺麗なんだけど実はもう実はもう見えてるんやけど、もういや世界はもう嫌でしょもう男女うち来たよねこの間、行きました行きました行きました、ちょっとやばいなって感じあったでしょ、その部屋のさ、まあ、まあもちろん例えばまあ朝飲んだんかなっていうコーヒーのとかあったりするけど、あれもわざと、ただ基本的に整っとるなっていうあのコーヒーとかをもう勝たさずにさ、あえて無造作に、無造作にしとくことで自分のそれを、俺はもうまだ潔癖にならないぞっていう、本当に本当に結婚できなくなるから、多分これこのまま行くと、そうでしょうね、危ないよ、またバッとそっち側に跳ねれる人ですもんね、やめようかなアイロン当てんのシャツに
いや早速いや怖くなってきた。いやもうアイロンぐらいはね、でも自分の気をパリッとするっていうファッションの一つとしても全然。たまに俺もうシャツ多分焦がしたりするよこれから。わざと わざとじゃない、もうもうドジで、ドジでドジで、もうあそれはいいですか。そうでしょ、ドジはドジでシャツをのアイロン焦げちゃったみたいな。なるほどね、うん、もうそれとかがなくなってくるともう最悪じゃん。もう最悪、もう完璧でしょうね。もうハンカチとかに多分アイロンのさ、あの三角のこう焦げ目みたいなしっかりついてしっかりついてそれちゃうの持ってきた映画なんだけど。いやそういうちょっと茶目っ気を出すことでバランス取る、バランスの完璧じゃないぞ俺はっていう。いやっやな完璧なりっせやな。確かに危ない。で生実家器用で何でもできてまうから石田さんって多分やりだしたら。でもこういうのを本当人に強要とかし始めたらダメなんだよね、またさらに。あそれ一番やばいやつ、ね、やばいよね。もう自分の価値観を押し付けるっていうさ、う最低だよこれ。危ない本当。でもアイロンだよ、アイロンの話、はい、そう親はアイロン当てるよね。当ててくれます、当ててくれて、全然ありがたみ分かってなかったけどいざ。なんか当てんでもいいもんとかにも当てたりするよ。 T シャツとかにもさ、たまにさ、いや T シャツアイロン当てんでいいやろみたいな。まあねまあまあパンってやって干さんかったんかな。母がねお、まあ、そういうところあるよ。いやでも僕もアイロン当てたいな。アイロンない？ないっすね。アイロン当てたいなって思った聞いて、うん、そのいや単純に僕も結構無造作にバッて置いちゃったりするんで、洗濯した後のやつとかを人がたまりにしやっちゃったりするから、シワシワになったりするから、まあ芋ね思うとこう当てたいなっていう、どうすならパリッとしていやそうだよなと思います。でも団長シャツとかあんま着ないもんね、その。ああまあそういう意味では T シャツとかばっかり着るからあれやけど、でもねそうっすね、なんか寝るシャツはシワシワなのも腹立つじゃない。寝るシャツシワシワの腹立つよね。まああいつ自重が重いから、うん、吸っとけばまあマシにはなるんですけど。いやでもなかなかないでしょ男の一人暮らしでアイロンって。ないですね。だからアイロン持ってるんやと思って今。持ってる、うん、アイロン買えばいいよ。安いんじゃない多分 5,6 千円であるんじゃない今いいのが。へえ、うん、お湯入れて、お湯入れてスチーム、あれでこうパリッとなる。でもねそんなうまいこと当てれないのよ。でなんか雑誌にアイロンの当て方みたいな書いてあってさ、それ読んで、あと思って、あれ危ない危ない予兆がこの順番とかさ、シャツのさアイロンの順番なんて分かんないし、どっから当てたらいい分からん分かんないでしょ。分かんないです。もうどこから出る、お手上げやろ。全然お手上げもうまずでかいとこから出てくるもん。あでも合ってるし、あっ、ま、背中、ああそうなんや、背中まず合ってる、うん、その後腕みたいな、腕当てる。へえ、うん、首元のこれは最後、一番最後、あこれ最後なんや、うん、ここで表面当てて一番最後首、あの襟をパリッと、うん、へえ。でもアイロン当てたやつ俺もう飾ってるもんね、ちょっとこううまくできたやつ、あっきれい、あれ一回来て気持ちいいなみたいな朝でも今日はこれこのシャツじゃないなみたいな、あれ暇やな、暇なそう、暇やな俺暇なんか、うん、それも仕事してないな俺、うん、そうですね。いやそうなんだよ、まあ、まあそんなところか何の話なんだよこれ今日ね。いやまあでも、うん、そうっすね。ね、男女なんかしてたりすんのそういう、ん？どういうことですか？女子力？いや女子力っつうか、これやることによってなんか自分が大人に一歩近づくというか、この魅力、男としてのなんか魅力上げてるぞみたいな。ああ自分の中で、うん、そうっすね。自分の中でマンダムとなれるやつってことでしょ？うん、でも髪型。団長の髪型いつもセクシーだなと思ってるよ変な髪型でしょうね。変な髪型なんだけどめちゃくちゃ似合ってるしいつも。あ、マスか。ヒゲとでヒゲの手入れは結構ちゃんとしてるじゃん団長は。まあね、まあ、不祥事生えますけどね。いやでもちゃんと整えてるなって思うし、 あと髪型も
やっぱ公演の前とかにバシッとこう決めてくるし、でも人前に出る商売やからな、おしゃれだなと思うのよ。人前に出るやつやからやけどな。でも髪型をさ、こういう風にしようみたいなんてさ、どうやって決めんの？あー、いやでもそれはどうすかね、この髪型にしよう、ここライン入れようみたいな。今なんかちょっとさ、ライン入ってもうちょっと伸びてきてるけどね、そのライン入ってるじゃん、もうなんか。そうですね、でももう僕テンパやから、でもそもそも、はいはい、伸ばしすぎるとサニーキャベツみたいな髪の毛になるから。サニーキャベツみたいな感じ、サニーレタス、サニーレタスみたいな、このこう、こもりってなった、はいはいはい、だからその基本的に短い状態でってなるん で短い状態でやったらどうするかっていうことなんで、結局じゃあライン入れるかとか、そんなんしかないんです結局、ここを長くするか。いや俺かっこいいなっていつも感心しちゃう。似合ってるならね、何より。髪型で帽子もそう、いいなって。いや、なんか後輩が作ってくれた帽子やけど。ああいやいや、なんかあおしゃれな、おしゃれだなっていつもね思いながらね。でもそうっすね、たまにも最悪の時あるけど、なんかもうなんか T シャツ、変な T シャツだけみたいな。医者さんに寝巻きって言われてる。変な短パンみたいな。最高やな。なんか打ち合わせとか、なんかね、なんかそういう宣伝取材みたいなんで短パンで行って、あれみたいな、サンダルで行って。それ一遍だけですよ。その一遍言われてからも一切やめてるもん。いろんな取材とか受けなきゃいけない、なんかサンダルで。サンダルと半パンと話してきて。出てきて。石田さんの写真撮影ありお肉 T シャツがちゃんと持って、ちゃんと僕よりもちゃんとお肉のやつ。一回だけや、それ以降はしっかりやってますけど、恐れて。北斗の拳のさ、ラオの T シャツ、ジャキね、ジャキか、ジャキか、最低、最低。何のコンセプトもない漫画のユニクロ T シャツ、そういうの宣伝なの。いやー、まあ大人、いろいろ経てね、いや経てね、大人になって経験して大人になっていくんですよ。モテる大人にならなきゃダメだよ。いやでもそう、うん、でも僕だから一つ、話を聞ける男になろうと思うようにしてます、最近は。僕やっぱおしゃべりやから、言うて、あ、うん、そうじゃなくてちゃんと相手の話を聞く人になりたいと思って。なるほど、それが大人じゃないですか、やっぱり。情報出すだけじゃなくて、ちゃんと情報引き出しやるってのも、ね、なるほどね。それになりたいなと思ってます。でも男女の話聞きたいからな、みんな。全然ですね、うん、ちゃんと聞く人に。でも、うん、一歩間違えたらただの無口なやつになっちゃうから。それの販売が何でしょうね。無口じゃなくてちゃんと聞き出す人、聞き出す人、うん、そうっすね、そこっすね。初対面の人とかでしょ。そうそう、まあ、石田さん聞くうまいですからね。だから、いや聞くうまい、まあでもその初対面の人と20分喋れるかどうかみたいな、 そこがあれらしいよ、なんか重要というか、うん、でもそれもなんかタモリが言ってたら、好きやな、もうしゃタモリでしょ。今タモリブーム、空前のタモリブームが僕の中で来てるんだよね。なんかとにかく初対面と思うから、誰だって人見知りなんだよ、うん、もう多分人見知りじゃないとダメだと思うしって、うん、人なんて、うんうん、で私人見知りなんでとか言うけど、いやそれもうみんなだと、うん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 、そんなやつおらんと、人見知りないやつ、うんうん、たまにいるかもしれんけど、そんなやつやばいと。むしろ、うん、そんなやつもうほっといたらいいと、うん、でもみんな人見知り、うんうん、確か僕もだってそう。でもその初めてだと思うから、うんうんうん、この人ともう、あ、どう何話していいか分かんないみたいな、20年来の友達だとか、うんうんうん、勝手にそうやって思えばいいんだと。そしたらもう20分喋るなんて余裕でしょ、うんうんうん、そういう風に喋ってるんだっつって、いい友のゲストはそういう風にしてるみたいな、まあ、でも確かにそうだよね。あの人なりすましっつってさ、なりすますことでなんかやってきたみたいな、うんうん、しかもあの人もうジャズがさ根底に流れてるから、うんうん、ジャズ
わやってジャズって即興なのね、インプロがね、そうそうそう、もう常に即興でやる、イグアナとかもあれ即興で生まれたことなんだって。へえ、赤塚不二夫になんかサウナかなんかで、なんかお前なんか面白いことやってみろって突然振られて、うん、そのサウナか銭湯かなんかの背景がなんかジャングルみたいな絵が描かれてたんだって。であジャングルだからって言うんで、いきなりイグアナのモノマネやったんだって、もうわーっつって、そしたら面白いからあれやり始めたみたいな。だから持ちネタとかの何でもない、即興でなんかやるみたいな。だから毎日毎日生放送ができるんでしょうね。そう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 、だからもうゲストの人の人見知りでとか初めてでとか思わないで、この人とすごい仲いい友達だったんだと思い込んでなりすますっていうことが大事なんじゃないみたいな。はあそれだと、やばいな今週もう全部タモリの話しかしてない。そうですね、タモリの本読めばいい。たまにあれこういうのやっちゃうときあんな、なんかもうさ、ラジオでもさ、こう本放送の方でさ、たまにさこう喋ってる、本当にこのラジオで聞いた話をラジオで喋るみたいなことしてる時あるからね。とんでもない自転車自転車操業。しかも石田さんのやばいのは、うん、それを8で喋るのに10で喋りますからね。石田さんで喋りますからね。さも自分が考えたかのように。ああいかん、これラジオで聞いて、で最後にちょっと、あこれなんか誰か言ってたやつなんですけど。でもそうだよね、みんな。まあそうです、そうです、基本はそうだよね、何かから得た知識をさ、うん、そうです、そうです、そうです、うん、今たまさかタモリさんがやっぱタモリ本みたいないっぱい出てるからさ、やっぱそれ読んじゃって、うん、いや僕んちもタモリ論ありますからね。タモリ論面白いよね、あれ。いやまだ読んでないです僕。あ読んでない、そう読もうと思って、うん、あの借りて、あれも読んでるとさ結局サンマがすごいってなるよ。あれ最タモリすごい、たけしのことも書いてるんだよね、ビッグスリーのこと書いてる、うんうん、タモリすごいな、たけしすごいなってなるんだけど、やっぱ一番あもうサンマかもなっていう、バケモンは、うん、あの本はなっちゃう気がするね。あれ面白いよね。なんかダラダラ喋っちゃってるんでこの辺で終わろうか。いやとにかくメッセージください。はい、はい、お願いします、お願いします。ではではこの辺で、また来週も聞いてください。さよなら、さよなら。 LoveFM Podcast、 LoveFM のホームページではポッドキャストを配信中。スマートフォンやオーディオプレイヤーを使えばいつでもどこでも LoveFM が楽しめます。 LoveFM.co.jp にアクセスしてくださいね。 LoveFM Podcast。